対決作サクセス95回目は久しぶりにライブスカウト編やっていくぞ。このシリーズ2ヶ月以上動画投稿できてなかったかな、申し訳ない。シリーズを軽く最初に振り返っていくと、対戦相手を今画面に映ってるライブスカウトでこれから見つけていきます。このスカウトガチャから放出される選手というのは、全国のパワープロユーザーが作った選手がランダムに出てくるわけ。どのモードで作られたのか、どのポジションなのか、また強いのか弱いのか普通なのか、全てが謎。出てきた後に分かることやからね。でその選手と対決する選手をサクサクセスで育成し、それ以降はいつものようにペナント回して、対決の勝敗はピーマンが公平にひいき目なしで決めていくというのがシリーズの流れになるわけだ。ここまでもう第6弾してるんですけどね、ただ上げれた勝利は1勝のみで5敗しちゃってるというね。全国のパワープロユーザーにろくに勝ててないので、今回こそは勝ちたい。じゃあこれから対戦相手をスカウトガチャで見つけていきますが、第7弾目の今回は3回スカウトをやって3人選手が出てくるんですけど、その3人の中で最もステータスが高かった選手と対決する予定なのでね、3回もやればステータス500、600を超える、これまで対決したことのないような怪物選手が出てくる可能性もあるからね、まあ、そこに注目してみよう。まずは1人目、どんな選手が出てくるのかな。君は強いのか弱いのか、それとも普通なのか。おい、いきなりなかなか強めな選手出てきたね。熊谷という投手でステータスは382。これ以降これを上回る選手が出てくればその選手と対決することになるんですけど、まあ、詳しい能力はまた後ほど確認していきます。対戦相手が決まり次第ね。1人目はなかなか強めな選手、続けて2人目、どうだ、さっきの選手を超えるか。どこのポジションだ、それもわからんからね。あらー、弱い、なんだこれ、テルってグレーのにしては弱すぎるけどね。まあもうこれはもう語るに値しないね。さっきと比べて明確にステータスは劣ってるから、うん、これはもうどうでもいい存在ですよ。続けて3人目、そこで何と対決するかが決まるでしょうね。1人目なのか3人目なのか、どうだろうか、どっちになる。怪物出てくるか、あれを上回るやつ。あー、なんだこれクソ雑魚選手が出てきた。ということで今回対決するのは1人目の選手ということに確定しました。なんでやればやるほど弱なんね。なかなかないよ、ステータス109の選手なんてね。最後にある意味ネタとしては美味しい選手が出てきたわ。第7弾目の今回対戦するのはこの熊谷という右投げ右打ちの先発投手。所属先は日ハムで総合ステータス382の栄冠9で育成された選手になりますね。最速は150、コントロール、スタミナともに B で、変化球はシンカー、パーム、H スライダーを持っているが、変化量に関しては全て3から2に収まってるので言うほど武器になると言えるものじゃない。ただ数は多いよね。で打たれ強さし、怪我しにくさし、クイックし、伸びし、切れまで調子安定と一通り見ましたけど、もうシンプルな強さだね。ノーマルな、何の変哲もない、そういう選手です。ペナントで回す際は先ほども言った通り、所属先が日ハムなので日ハムで同じペナントで回し、単年の先発の成績を比較して勝敗を決めていく予定だ。これからサクサクセスで選手を作っていきますが、相手のステータスが400を下回っているため、今回は持ち込みアイテムを持ち込むことはできません。なので何にもなしで日ハムでこれからこの選手を上回る選手を作っていこう。レッツ対決サクサクセス。ステージ11、初期能力は、おおおお、天才選手だ。ナチュラルな自然なね、カードなんて使ってないですからね。わーお、それもあってかステータス101、球速も133キロで、進化変化量3からのスタートというね、時たまあるんですよね、100回に1回くらいの割合で。その1回がこの現場で起こったかなら絶対に勝っていかないと。相手の能力はシンプルに強い選手と言えるけどね。ただこっちもシンプルな天才選手、シンプルに強いやつ、まあこういう条件が揃った以上は作っていかないと。やばいね、これも絶対勝てるよ、俺が普通にやれれば。でも普通に生きれない男やからね、普通から最も遠いとこにいるのが俺なので、その普通というのは俺にとっちゃものすごく難しい話や。まあでも頑張ろう、これはもう普通にやろう、何度も言うが普通にね。おー、青パネル追加、まだ終わらんない、終わりじゃんない、ここからんで、ね、いろいろやるんで、やばい
初期の能力が高かったことはもちろんだが、もうすでに青パネル踏みまくりでめちゃくちゃ能力も高くなってる。シンカーという明確な武器もあるね。はい、また青パネル追加。あ、変化球パネル同じ位置に出てくるというね。ちょっとステージ1から体力使いすぎではあるけども、ただ変化球を上げるためにもね、しゃあない。もうこれはさすがにここで終わっておきましょう。いきなりガス欠を起こしちゃったら、いくら天才とはいえどこの後不幸が起これば一気に消滅するからね。跡形もなく DNA 一つも残らへんからね。細胞も全て歴史から抹消されるから、そうならないように。あ、待てよ、このステージ変化球パネルがあるからそれを取っておこう。赤パネル踏むのは痛いけどね。噂は急速3上げてくれる、センキュー。でこれは落ちる方向、何がつく？パームボール。相手も確か持ってなかったっけ。いいですね。あー、体力ももっと回復してくれよ、頼むから。ちょっと体力が欲しいねんな今。あー、能力上がるのはいいんだけどね。いや、もうめちゃくちゃ強いわ現時点でね。斎藤佑樹より強いですよ。これがおったら斎藤佑樹は今期でクビになっていたでしょうね。でもこれがおらへんからね。なのでまだプロ野球選手ですけど。このステージ、いや、これももう体力温存して、あー、ここで回復 OKOK いいですね。もう宝箱取って終わり。はい、あの温存してというこちらの言葉が届いてるよね。だから下げてきたんでしょ、踊れやゴラ。こういうことがあると、いくら天才選手であろうがアクソンになるんや。でも野球超人伝で能力アップ、強くなったな、うん、でももう体力ないからこのステージ終わり。勘弁してくれよ。せめてね、いつものように減少、普通の減少であればよかったんだけどね。大幅に減少ってどういうことやね。もう人はこれをいじめと言うんですよ。また俺をいじめるのか。叩いても何も出えへんって、俺みたいな男から。特殊能力がついたが、こんなのよりもシンプルに強い特殊能力っていうのが欲しいですね。玉持ち丸、あ、こういうのもいいですね。もうシンプルな強さを追い求めてるんだから。はい、でカレンがそこの位置に来る。俺的にはシャッフルパネルを踏んでおにぎりパネルを踏む予定だったんですけども、それはできないから、カレンがいる以上は全力で逃げるよね。第2変化球で、あ、シンカーにシンカーを覚えました。ただ変化量の違いもあるからね。あ、使えるは使えるんじゃない、オートの世界でもね。これで終わっとこう。うわ、天才選手で始まったの。お前ステージ4を終えてこれはあかんやろ、どう考えてもね。育成失敗にも程があるぞ。よっぽど高校時代怠慢しとったんでしょうね。サボりにサボりまくったんでしょうね。それもあってか伸び悩んで、お前なんかすごい現実的な能力になっている。これでは相手に勝てるとは言えないからね。最後だね。まず宝箱ある。あ、で、博士もいる。天才プラス博士の手術成功ってなったら美味しいが、ただどうだろう。まずは宝箱取ること優先やね。中身は急速超人伝152、うん、は超えた。で、スタミナ超人伝。よし、スタミナも、エースとしてのスタミナを手に入れることができたのでね。で、2シームまでくれたら最高なんだけど、そこまではさすがにセットじゃないか。どうしようかな。まずはスタミナパネルを踏んで近く来るなよ。うわ、近いやん、これ結構。誰か行く。一回もうシャッフルですよね。どっか行け、どっか行け。こっち来んじゃねえ。はい、ゴール前にマイナスおにぎりパネル。これ踏まなきゃどうしようもないからね。まあ、体力はこれだけある状態ですから、踏んだとしても命はあるとは思うが。うわ、3回よかった。3でよかったわ。で、これカレンがおるから、周りの青パネル踏めないし、博士にも当然会えないわな。ちょっとカレンをどうにかしたいんすけどね。どっか行ってくれねえか、こいつ。うまくタイミング合わせてはめるとかもできねえのか。いや、なんやねん、そこで交互に交互に。何がしたいねん、お前。一回止まれよ。そしたらはめてやるから。あーかん、こっち来たわ。もうこれはもうちょっと無理だね。野球マンも出てくる気配ないし。あー、ここで出てきた。遅いよ、体力2になって野球マン。よっぽど近くじゃないと無理でしょ。近く、あー、でも無理無理無理。残された体力2でしょ。近くではあるけど、会える距離ではないからね。またゴールに行くくらいしかできないので、うわー、最終的にこれで終了。天才選手がステージ5プレイして、これ伸び悩み、もうすでに育成失敗のね、烙印を押されてますけども、出来上がったものはこれであれば仕方がない。終了です、終わりです。クソったれ。ペナントルマス祭の起用法は、まずどちらも調子次第です。で、前半戦シーズンを対戦相手の熊谷をローテ1番手、僕の選手ローテ2番手で、後半戦シーズンからローテを入れ替えて、僕の選手1番手、そして熊谷2番手という感じでやっていきたいと思いますのでね。で、日ハムのキャッチャーは清水なんですけども、この選手というのはキャッチャーの特殊能力を持っていないため、キャッチャーによる影響はないですね。なので出る成績というのは単純な僕の選手と、あと対戦相手の能力で決
決まるわけですからね。僕の選手の能力がこれですね。総合ステータスは393、対して相手は380なので、その差10差で僕の選手が勝っているんですけど、まああんまり意味ねえわ。10程度であればね、30とかくらい変わるのであれば数字の違いはあるだろうけども、総合ステータスの10差だと出る成績というのは、どっちが上なのかというのは現時点で予想できるものじゃない。しかしどちらともまず平均以上の成績は残してくるでしょうね。能力は高い、ほんでそれぞれの武器があるからね。ただね、やっぱ僕の選手ナチュラルな天才で始まった以上は、その天才に見合う能力にしなきゃダメだったんですけどね。その義務があったよね、あの現場にはね。その義務を果たすことができなかったので、なんかピーマンは一社会人として、一パワープロユーザーとして失格の烙印を俺自身に押されてるような気がするね。まあでも出来上がったものが全てでこういう選手になった以上は、この能力でこのライブスカウト編第7弾勝利といきたい。どうなるかは回してみないとわからないので、今からペナント回していきましょう。1年のシーズン終了です。どっちの方がいい成績になったのか早速確認といきましょう。成績オープン。防御率から、僕の選手が 3.06 に対して対戦相手は 3.84 ということで、いきなり明確な数字の違いが出たぞ。防御率ではね、ただね、同じな部分があります。それは互いに8勝を挙げていて、そして10敗以上してること。今季の日ハムは強くないからね。なのでどっちともプロの平均以上の防御率だとは思うんですよ。いいとは思うんですけども、これだけしか勝ててなくて、これだけ負けてるの分かりました。まずは僕のサクサクセス選手から一通り確認だ。当番30試合なので一度もローテ外れることなく投げて、その中 3.06 という防御率。まあこんなもんかっつったらこんなもんなのかな。もっと強ければもうやめよう、その話はね。今の能力で出した限界がこれなんだよ。173イニングを投げての 3.06 で8勝10敗、勝率は4割4分4と、普通ならば勝ち越せるんですけどもね。たださっきも言ったが、やっぱ今季の日ハムというのは弱く、特に打線の援護がないチームなので、だから今の日ハムではこのように負け越すわけ。パワープロ2016の日ハムならばね、この成績であればもう20勝近く上げられるんですよ。それくらいあの時の日ハムは強かったんですけど、時は流れて3年後、今こんな風になってます。時の流れは残酷や。完封は0、完投は1。完封0はちょっと少ないというか、もっとしてほしかった、関東に関してもね。うわーで QS13 個で率は 43%、 スタミナ温存企業ではないよ。なのにもかかわらずこれか。 HQS は9つで 30%、 こっちに関してはまあ一流の数字と言えるんですけど、 QS 率があまりにも低すぎるぞ。奪三振171個で三振率は 8.88 ゾロ目や。フォアボール39個で四死球率は 2.18、 デッドボールは3つと、まあそこそこに多いな。基本塁打が17本で率 0.88。 球場の影響もこのオートペナントでは受けないとはいえど、まあでも札幌ドームで一応やっとるわけですからね。見栄えとしては最悪ですよ。内容としても最悪ですよね。それもあったんで3点台だよ。被安打率は2割5分5厘と結構打たれてるやん。得点圏では2割6分3厘で、対左2割3分9厘でウィップ 1.21で、自責点は59、失点が69なので、自責と失点の間10点以上の差があるというのはチームの守備ミスによって失点したことも多かったのかな。まあこんな感じになりました。ぶっちゃけ 3.06 という防御率に対しての内容ではないよね。被安打率から思った以上に打たれてるし、得点圏でもね大して抑えてない。それでいて一発打たれるんでしょ。フォアボールを出す率というのは低いけど、まあ、こういう被打率、基本塁打率であればもうちょっと数字ひどくなってもおかしくない。それこそ対戦相手みたいな防御率の方が納得できるんですけどね。運の部分もあるんじゃないですか。1年限定のものですからね、内容とはリンクしない成績というのは出がちだ。2回3回回せばもっと違った成績が出て、そこに現実があるかもしれないね。まあでも1回である限り、1回きりの対決サクサクセスである限りはこれが現実なんだよ。これが全てなんだよね。防御率では単純に僕の選手の方がいいわけだ。続けて対戦相手の方で見ていくと、13敗というのはチーム最多の敗北ですね。後ほど確認していきますが、リーグ全体でもワーストじゃないかな。登板は
30試合一度もノート外れることなく、投球回は180イニングを投げての防御率は 3.84 と、まあ、こんな感じで8勝13敗で勝率は3割8分1、まあ、さっきも言う、何度も言う、繰り返し言う、この防御率であればソフトバンクあたりだとね、もっと勝っていて、2016の日ハムだと20勝上げてても不思議じゃない。これでもね、それくらい強かったんですよ。援護終わった。でも今はこれだ。これ以上は言わない。完封はゼロ。しかし完投は3回あるのか。やっぱシンプルにスタミナが多い選手だからね。で、調子安定持っているからこそこういう完投数かな。ただこの選手も QS が14個で率 50% を下回っているよね。どっちの選手の能力考えたら普通は有原並みもしくはまあ 60% くらいは QS 率ありそうな感じするんですけど、何の影響かわからんけど、まあこんな感じになっている。HQS6 個で 20%。奪三振162個で三振率は 8.69、 あ09ですね。フォアボール52個で四死球率 2.74 でデッドボール3つ、基本塁打13本で率は 0.65、 被安打率2割5分4厘、得点圏では2割9分3厘と3割近く打たれているので、あんな防御率が。対左2割6分2厘でウィップ 1.26、 失点83、自責77でフィニッシュということになりやしたとさ。最後にリーグ全体のランキングを確認していくと、最優秀防御率は同じチームメートの有原の 2.08、 うん、これならライオフポスティングでメジャー行った方がいいかな。てか早くこの泥沼から抜け出した方がいいと思う。最多勝に関しては18勝の線がいいっすね。羨ましいっすね。で、最多敗北は、あー、上には上がいるんですね。石橋が 5.58 で14敗して、山岡が 6.10 という防御率で13敗。この場合はオリックスにしては勝ちすぎではあるけどね。山岡6点台であれば0勝16敗くらいしてても不思議じゃないけどね。で、あり、この熊谷というのはリーグワースト2番目となる13敗、異常さが出てるでしょ。見てよ、周りの防御率と比較してみ。規定投球回到達施設 3.84 という防御率でリーグワースト2番目の敗北数なんだからね。これがどれだけ異常なことか、まあ俺の言葉から説明しなくてもいいでしょう。この現場を見たらわかる異常さがね。で、それ以外のタイトルで見ていくと、まあ、何も取れてないでしょうね、どちらもね。奪三振は上には上がいて、千賀がいて、三振率11点台ですからね。もう上には上がいすぎですよ。まあ何のタイトルも取れてませんでしたとさ。ペナントはこれで終了。今からペナントで出た2選手の成績を比較し勝敗を決めていきますが、まずね、パッと見の数字は結構似てると思う。うん、結果の部分から内容の部分から似てる部分はあるんですけど、ただ明確に違う部分があって、それはやっぱり防御率という指標 3.06 と 3.84、 自責点は59点と77点という違いがあるからね。やっぱ先発も結果ですよ。内容も求められるけども、野球というスポーツは結果良ければ全て良しなんですよね。投手の責任というのは、いかに失点を抑えるか、相手に得点を与えないかというのが最大の仕事なわけですから、そういう観点で見ていくと明確に僕の選手の方が仕事できていると言えるよね。うん、なのでここでは僕が勝っている。ただ負けている部分もあって、それはやっぱり同じ登板機会の中、投球回の違いですよね。それはどこに差があるかというと、やっぱ完投の違いじゃないですか。相手が3個に対してこっちは1個ですからね。その差2個。やっぱ完投って現代野球大切ですよ。なかなかできる投手が少なくなってきてるからね。それをできる投手っていうのは重宝される存在なので、そこの部分を見たらですね、負けてはいるんですけど、ただやっぱトータル的に見たら結果が全てかなと。いろんな数字を見比べるけれども、 3.06 と 3.84、 それでいてイニング数言うても7イニングくらいの差ですからね。それしかない中、この防御率の差、それが答えだと思いますので、ライブスカウト編第7弾の結果発表といきましょう。引き決めなしで対決の勝敗を決めさせていただきました。やっぱり防御率という指標があれだけ空いているのであれば、僕の選手の勝ちとなるのは必然的な話じゃない。やっぱね、対戦相手が何か一つ、内容の部分でもいいし結果の部分でもよかったから、飛び抜けて僕の選手と差を開けたものっていうのが一つでもあったら、迷いが生まれて場合によっちゃ対戦相手の勝ちってなっていたんですけど、それがないからね。完投を言うても2個差で、イニング差でも7イニング差でしょ。ということを考えれば、やっぱり結果の部分で大きな差を開けている僕の選手の勝ちというのは何らおかしくないと思いますので、
これでライブスカウト編第7弾目は終了ということになり、久々にやったシリーズなんですけども、久々に勝利することができました。とはいえど7弾目を終えての通算成績は2勝5敗と大きな負け越しやからね、これからです。これからこの寒い冬はですね、今後もっともっとこのライブスカウト編をやって全国のパープルユーザーと戦う予定なので、シリーズを積み重ねていく中でまずはこの借金を返済していくことを目的にこれからも動画投稿していきますので、お楽しみにね。ここまでご視聴いただきありがとうございました。グググググバイ、またもん。